何何？どうだったの？あ、あいつがいる。二人ともちゃんと生き延びていたんですね。よかったです。見てください。ニャットちゃんも無事だったんですよ。大騒ぎの中ではぐれちゃったから心配してずっと探してたんですけど。おや？それって魔物の子供ですか？かわいい！美味しそうですね。美味しそうって言いました？聞き間違いですよね。ニャットちゃんは食べられませんよ。ああ、猫って脂っぽくて食えたもんじゃないらしいしね。リンちゃん、そういう比較的どうでもいい知識は豊富ですよね。伊達に毎日毎日暇を持て余して本とか読んでるわけじゃないからね。いや、暇なら働いてよ、凛ちゃん。しおりちゃんは休んでてもいいけどね。環境が激変したせいでまた体調を崩しちゃってるんでしょ？大丈夫ですよ。私、頑張りますから。牧場が壊滅状態になっちゃったんだもん。私だけ寝てるわけには引きません。でも何か壊滅したはずなのに、すごい勢いで元通りになってますよね。いや、迅速に復興したこと自体は喜ばしいんですけど。はい、いろんなギルドが救援に来てくれましたし、私たちも朝から頑張りましたから。まだまだ見た目を取り繕っただけであちこちポロポロですけどね。あと、なんかリマの知り合いだっていうすごい魔法使いがいてさ、ちょちょいのちょいって厩舎とかをあっさり再建してくれたんだよね。何者なわけ？あの人。あんな魔法ちょっと街でも見たことないけど。ああ、ねねかちゃんね。いつも仕事を手伝ってくれるお礼とか言って力を貸してくれたのよ。あの子ったら無表情で分かりにくいけど優しいから。多分近所で暮らしてる私たちの窮地を見過ごせずに助けてくれたのよね。後でちゃんとお礼を言わなくちゃ。ねねか。ふむ、どこかで聞いた名前のような。有名な魔法使いとかでしょうか？いや、なんだか妙に引っかかります。よろしければ後で紹介していただけますか？あの子ったら神出鬼没だから、なかなか会おうと思って会えるものじゃないけどね。それよりも、あなたはどちら様だったかしら？あ、これは名乗りもせずに失礼いたしました。私は主様にお仕えする従者、コッコロと申します。以後お見知りおきを。あら、ちゃんとご挨拶ができてお利口さんね。でも従者って、あなたって偉い人だったの？あ、それは私も気になってました。聞くタイミングを逃してたんですけど、二人ってどういう馴れ初めなんですか？まあ、それは話せば長くなりますので、今はそれよりもサレン様に無事を知らせなくては。皆さん、あの方の、サレン様の居場所をご存知ありませんか？ああ、サレンディア救護院のあの人なら、厩舎のそばでマヒルさんやメルクリウス財団の方と一緒に全体の統括をしていますよ。よかったらご案内を。
もうしおりん、ふらついてるじゃん。休んでてよ。そうよ、しおりちゃんが倒れちゃったらその介護のために余計に人手がかかるんだから。いても立ってもいられない気持ちはわかるけど、安静にしといてね。はい、そうですね、みんなの言う通りです。厩舎ってここから見えるあの建物でしょ。それなら迷わずたどり着けますので、案内は不要ですよ。どうかお大事にしてくださいね。はい、ありがとうございます。みんなとっても優しい。強くなければ生きていけないけれど、優しくなければ生きている資格がない。私も優しく強くなりますね、みんなみたいに。きっと必ず。ほとんど被害がなくってな、不幸中の幸いだったべ。厩舎とかの再建も手早く済んだし、今日中には大体全部元通りになりそうだべ。もちろん怪我した子とかはいるけども、深刻なもんでもねえし、優秀な癒し手が来てくれたんで早急に治療できた。癒し手？ああ、ヒーラーって呼ばれる治療の専門家ですね。町ではそう呼ぶんだべか。メルクリウス財団に所属してるゆかりちゃんだっけか。それがまたお医者さんも裸足で逃げ出す優秀な癒し手でな。え？あんちゃん知り合いだべか。じゃあ後で挨拶するべ。今はまだゆかりちゃんはみんなの治療をしてて忙しそうだけども。あなたって本当に顔が広いんですね。しかしまあ、みんなご無事だったようで本当に良かったです。私も張り切った甲斐がありましたよ。うん、とりあえず死人は出なかったしな。命あっての物種だし、生きている限りは何度でも再起できるべ。みんなすぐに笑顔を取り戻すはずだべさ。おっと、オラは牧場の経営者だもんで、まだドタバタしてるんだ。ちょっと失礼させてもらうべよ。はい、お疲れ様です。サレンさんって人はこの辺にいるはずですけど、どの人でしょう。私顔を知らないのでわかんないんです。おお、なんかすっごい褒めますね。もしかしてあなたの好みのタイプですか？あ、発見いたしました。おーい、サレン様。どういうことよ。興奮しないで。私は提案しているだけだし、決めるのは牧場の経営者のマヒルさんだから、あなたが口を出す筋合いないんじゃないかしら。それはそうだけど、道義の話をしてんのよ。私たちは単なるボランティアよ。出過ぎた真似をするべきじゃないわ。樹木を伐採して魔力を集める鉄塔を建てる？美しい景観を台無しにするつもり？あんたたちが高値の魔法装置を売りたいだけじゃないの？何度も言ってるし、資料にも書いたけど、この付近の魔力の流れが乱れてる。それを正常に戻すためには必要な措置よ。環境を改善しないまま非効率的に魔法を用いていてはコストがかかりすぎるわ。それに景観は大事だけど、すでに魔物が暴れ回ったことにより
この付近は破壊されているわよ。だからこそこれ以上の人為的な破壊をすべきじゃないって言ってるのよ。過去より未来へ目を向けるべきよ。景観を取り戻すためにも魔力の流れを正常化する塔の設置は必要でしょ。魔力の乱れを放置したら植生や生態系すらその影響で変化する。牧場の美しい景観は今以上に台無しになるわよ。まあまあ、さっきから平行線にゃ。そう熱くならずに一息つくにゃ。どっちの味方なんですか、玉木さん。とりあえず被害に遭った直後で不安な状態の牧場の人たちにギャーギャー大声で喧嘩してる姿を見せてさらにストレスを与えるのは良くないにゃ。それはそうですね。すみません、サレンさんと議論をしているとつい白熱してしまいます。同じお嬢様でも秋野さんとは大違いね。あれは企画外だから。こっちも美冬さんと話してると勉強になるわ。お褒めいただき光栄よ。私もあなたと話してると刺激になっていいわ。うちのギルドにはあんまりこういうめんどくさい話に付き合ってくれる子がいないのよね。めんどくさいのが楽しいのにね。ねえ、いや、被害に遭った人々がいる以上楽しんじゃいけないんだろうけど、私たちがめんどくさい話し合いをすることで少しでも効率化して後の苦労が減らせるなら万々歳よ。思ったよりも人材も資材も集まっていて復興は順調だしね。これなら私たちもすぐにお役ごめんかしら。よそのギルドだし、あまり介入しすぎてもよくないしにゃ。義賊は悪人からお金を盗んでばらまくけど、そのお金の使い道までは決めるべきじゃないにゃ。玉木さんの独自の矜持にはまだまだ理解が及びません。え？よかった、行方不明だって聞いてたから心配していたのよ。にゃ、相変わらず女の子をゾロゾロ連れてるにゃ。こちらの皆さんは、やはりお知り合いなのですか、主様。ん、そっちの子たちとは初対面だにゃ。あたしはメルクリウス財団の玉木っていうにゃ。よろしくにゃ。お近づきの印にたい焼きをあげるにゃ。どっから出したんですか、玉木さん。わー、いただきます。この味、よく屋台でたい焼き売ってません？あ、ご存知かにゃ。そういえば、よく買いに来てくれる常連さんだにゃ。いつもごひいきにしてくれてありがとうにゃ。たい焼き、皆さんは何をするギルドなのでございますか。金融業を中心に手広くやってるにゃ。まあ何でもやってところかにゃ。今回は同じビーストのヨシミでカオンに養成されて出張ってきたにゃ。私もビーストだから動物園に戸籍を登録してるし、相互扶助は責務にゃ。私らビーストは助け合いの精神を大事にするにゃ。牧場にはカオンの子が何人か出向してるし、それつながりで他にもたくさんのビーストが復興を手伝ってるにゃ。この牧場は普通の人間もビーストも分け隔てなく受け入れて平和に暮らしてる、ある種の理想郷だにゃ。災害なんかで荒らされて壊れてほしくないにゃ。わかるわ、玉木さん。近頃種族間の溝は広がる一方だけど、できれば手を携えていきたいわよね。そういや、あんたはエルフだにゃ。耳尖ってるもんにゃ。この近所にエルフの集落があって、そっちも爆発の影響でちょっと被害があったみたいだから、
あれなら様子を見てくるべきかもにゃ。うん、私はこの近所の森のエルフとはあんまり関係がないんだけどね。別の氏族なのよ。確かコッコロもそうだっけ。はい、一口にエルフと言っても一枚岩ではございませんので。とはいえ同じ種族ですし、被害に遭われたというなら安否が気になりますね。じゃあ後で一緒に見に行きましょうか。非常時だし助け合わないとね。え、あんたも一緒に行きたいの。まったくもう、あんた人助けとなると見境がないわね。うん、あんたエルフの集落にも知り合いがいるのね。本当に顔が広いわよね。エルフって割と閉鎖的なのに。てかあんたたち何気なくこの場にいるからつい普通に会話しちゃったけど、連絡もせずに行方をくらませてこれまでどこで何してたわけ。っていうか一応感動の再会よ。もっとこう何かあるでしょう。感極まって抱き合ったりさ。冗談よ冗談。いいわよ、無事だったならそれで。あんまり心配させないでよね。サレンさんは彼の前だとなんだか不器用な感じね。先ほどまですごく心配してイライラしていて、ずいぶん私も八つ当たりされたのに。あ、そう？同居人だし家族だから心配するのは当然でしょ。それじゃあ私も初対面の方に対して自己紹介しておきますね。メルクリウス財団所属、ミフユです。私の肩書きって何でしょう。営業？事務？ミフユはほぼ経営者って感じだけどにゃ。私らは適当だからまともに仕事しないしにゃ。実際うちのギルドは美冬がいないと成り立たないにゃ。ありがとにゃ、いつもお世話になってるにゃ。適当だと自覚してるなら皆さんも真面目に働いてくださいね。他にも所属してる人間は割といるけど、大体は町に残して通常業務をやってもらってるにゃ。今牧場に来てるのは数名ってとこにゃ。しかしゆかりさんは負傷者の治療に当たっているはずですが、秋野さんはどこに。あの人目を離すと厄介なことをやらかすのでちょっと不安なんですけど。にゃふふ、あの子なら飛空艇で近隣の牧場に向かったにゃ。ほら、私らが前に悪徳業者から助けてあげた兄弟が経営してる牧場があるにゃ。エリザベスパークで育ててた牛や馬を一時的にそういう近隣の牧場に預かってもらうことになったにゃ。まだこの牧場は柵とか設備が復旧しきってないから、家畜はどっかよそに預ける必要があるからにゃ。秋野はそういう話を通しに行ってるにゃ。ふむ、やることをやっているなら別に構いませんけどね。秋野さんはなぜか交渉が上手ですしね。任せても大丈夫でしょう。あの子天然の人たらしだからにゃ。カリスマっていうのかにゃ。上に立つべく生まれたお嬢様だからにゃ。ええ、昔からそうなのよ。ずるいのよねあいつは。好き放題に生きてる割になんとなくうまくいってみんなに感謝されるのよね。周りはいつも振り回されて大迷惑だけど、でもあいつメルクリウス財団のみんなと仲良くやれてるみたいで安心したわ。あいつ空気が読めないから、合わない相手とはとことん合わないしさ。仲いいのかしらね。喧嘩も絶えないわよ。それなりに和気あいあいと同じギルドの仲間として一緒に活動してるけどね。あの、ごめん、誰かこっちを手伝ってくれない。おっと、つい雑談しちゃってたにゃ。
どうしたにゃん、ゆかり。近くを魔物がうろついてるみたいで、みんなが怖がってるの。別に暴れたりはしてないみたいなんだけど、やっぱり被害に遭った直後だからみんな不安みたい。念のため何人か戦える人で集まって、その魔物を追っ払おうって話になってるの。ただみんな朝から肉体労働とかして疲れてるから手が足りなくって。私もヒーラーだから前線でガツガツ戦うのは苦手だしね。そういうのが得意な美冬さんあたりが手伝ってくれると助かるよ。ああ、美冬は全体の統括をしてるからこの場から動かせないにゃ。とりあえず私が行こうかにゃ。魔物が出たってのはどこかにゃ。こっちこっち、急いでね。今エリザベスパークの人たちが魔物の相手をしてるけど、みんな昨日から避難生活をしてて弱ってるから危ないかも。待ってください、私も行きます。害獣の駆除などは得意分野ですので。サレンさん、この場を任せてもいい？了解、任せて。私も手伝いたいところだけど、複数のギルドが各々勝手に行動してたらパニックになるしね。誰かが主導して全体を管理する必要があるもんね。私そういう調停とかは得意だから任せといて。適材適所よね、実際。状況が目まぐるしく展開してついていけてませんけど、私たちはどうしましょう。私たちがこの場にいても役には立てませんし、魔物を追っ払う方を手伝いましょうか。魔物の種類によっては倒した後にさばいて料理できますしね。被災地ですし食料はたくさんあった方がいいですもんね。ペコリーヌ様はそればっかりですね。私たちも参りましょうか、主様。せっかく足を運んだのです。困っている牧場の方々の復興を支援しましょう。あれ、君無事だったのね、よかった。ん、この方ともお知り合いなのですか、主様。なんか割と頻繁にあちこちで会う気がするわ。で、あれ？あなた、エルフよね？どこかで会ったことある？いいえ、私はこの近所のエルフとは交流がございませんので、もっと北方に住まう氏族の長老の娘、コッコロと申します。うわぁ！長老の娘ってお偉いさんじゃない。こういう時はどうするんだっけ。遠い地に住まう同胞と巡り合えて光栄でございます。格式ばった挨拶は不要でございます。礼儀正しいお方ですね。いや、両親に厳しくしつけられたからさ。社会人になってから長いし、だんだんそういうのは忘れかけてきてるけど。私はメルクリウス財団に勤務してるゆかりっていうの。よろしくね、コッコラちゃん。はい、あまり街中ではエルフとお会いすることがなくて心細くはありましたので、仲良くしていただけるなら大変ありがたく思います。そっか、仲良くしようね。コッコラちゃんぐらいの子供なら集体を晒すこともないはずだし。はい、あや、こっちの話くっちゃべってないで急ごうか。まだまだ大忙しよ。忙しい時が気合の入れ時だにゃ。我らメルクリウス財団、本日も世の悪意に苦しむ人々を救うため大盤振る舞いで猫の手を貸すにゃん。はい、最善を尽くしましょう。ゆかりさん、
魔物が目撃されたという現場はどこですか？私、最短ルートを算出します。助かる。あっちの山の方。どうも昨日の大爆発のせいで地盤が崩れて地中にあった魔物の巣が露出しちゃったっぽい。それで休眠してた魔物たちが暴れ出してるみたいね。その一部が牧場の近くまで迫ってきてる感じ。他の魔物も刺激されてかなり気が立ってるわ。下手をすれば魔物がまた大暴れしちゃうにゃ。どうするかにゃ。臭い匂いは元から立つのが基本だけど、魔物の種類と数によってはあたしらだけじゃ太刀打ちできないにゃ。のほほほほ、安心なさい。この私が万事解決してあげますわ。もう戻ってきたのね、秋野さん。相変わらず自分の見せ場は逃さないわね。この飛空艇ならあっという間にどこにだって移動できますのよ。さすがに無理して動かしすぎて動力部がお釈迦になりかけてますけど。それ借り物でしょ。壊さないでね。うちの経営状況だと弁償とかできないわよ。飛空艇って一回飛ばすだけで一軒家が建つぐらいの値段がするんだから。ご安心を。飛行テストも兼ねてますし、我が家の私物ですし、料金は取られませんわよ。さすがに壊しでもしたらお父様にこってり絞られるでしょうけど。とにかく話は聞こえてましたわ。この飛空艇には魔法兵器も積んでますので、これで魔物の巣穴とやらを焼き払ってやりましょう。私だけでは魔法の知識がなくて動かせませんので、ゆかりさんが同乗して操作してくれません？美冬さんと玉木さんは打ち漏らした魔物を殲滅してください。仕切らないで。でもまあ悪くない作戦だわ。ただ魔物は別にまだ悪さをしているわけじゃないから殲滅すべきじゃないわね。いぶり出して追い払えばいいから。あら、お優しいですわね。効率の問題よ。魔物は種類によっては独自のネットワークを持っていて、同族を殺されたらいつまでも恨む。今は良くても近い将来に報復されて牧場に被害が出るわ。追い払うだけならこっちは危険だって遠ざかってくれるだけで済むでしょ。後先を考えなさいよ。いつも言ってるけど。私が考えなくても美冬さんが考えてくれるのでしょ。私たち互いが互いを支え合う素敵なギルドですわね。一方的に迷惑を被ってるだけよ。まあいいわ、さっさと行動を開始しましょう。オッケー。秋野さん、縄梯子を下ろしてもらえる？さすがにその高さだとジャンプして乗り込むのは無理だから。あ、そうですわね。ごめんなさいね。私ったらいつも肝心なことを忘れちゃいますの。ううん、誰にだってミスやうっかりはあるから。じゃあ私らは地上で炙り出された魔物への対処だにゃ。君たちも私らと一緒に来るにゃ。猫も意外と嗅覚が発達してるにゃ。魔物の正確な居場所を探り当てるにゃ。机仕事ばっかりでストレスが溜まってたし、たまにはのっぱらで大暴れするにゃ。その息にゃ、一緒に頑張るにゃ。えいえいにゃおん。よーし、私たちも張り切っていきましょう。メルクリウス財団の皆さんの足を引っ張らない程度に。はい。しかしまあ結局いつも通りのドタバタ騒ぎになってまいりましたね。もう慣れたというか、私なんだか楽しくなってまいりました。